あ、今それ1分以内で食べれるキャベツ。タックル本当にそう。ヒカルさんが取ってくれた。すげえ。新作のポタージュカレーをポタージュカレー。ポタージュカレー。ポタージュのようなカレーです。はい、お出しします。で、お酒はどれもあります。どれもあります。飲みたい方は飲みます。はい。で、ちょっとセッティングだけ本日はお願いします。あもう一回フル音声とか撮ってるので、改めてやっぱりこう喋ったりレスポンスをいただいてるので、その答えてる中で本当にここすごい大事だなとか、もう一回入ってくること。スノーボールクッキーです。先祖が一番大好きな。お茶が出てきます。お茶が出てくる。大変だったんですよ。言わないですけど、普段は。お掃除から始めたいと思うので、宿泊棟とぬかときび糖で漬け込んでいったたくあんです。うわ、美味しそう。これが循環してるんですけど、梅酢漬けってすごい難しくて。